恐怖面の AC 欲しい。ってことで、ダート詰めます。勝ち目、あるの？トリプラは出てるので、多分きっといけます。うん、舐めそう。ここのキック地帯、ノリノリで捌けるから大好き。ただし、たびたび来る16部はめちゃくちゃ早いので注意。ここからは小休止です。別に簡単ではないですが、休憩しようという心意気が大切です。ミスったら再走しましょう。ここは生きらずあんみつ。わあ、綺麗だな。やっと本当に休憩、と思いきやたまにホールド視点を巻き込むので注意です。そういえば、ゆかりがあんみつ使うの珍しいね。さすがに安定を取りたいのと、この曲は、なぜかあんみつした方が精度が取れるので、あ、巻き込んだ。AJ 終了のお知らせ。ここからは簡単だけど、体力消費がデカすぎる地帯です。運指は組毒なので組みましょう。組んでなくない？いずれ組みます。ダイバ。ここは全力で擦り。こっちは擦れないからあんみつ。この小休憩のメロディー、いきなり雰囲気変わるの大好き。さて一つ目の発狂、見たまま押せ。赤一個、上出来。サビ前半は、腕がちぎれることを除けば、良心的な譜面なので、堪能しましょう。片手ホールドは早すぎてほぼ無理押しなので右手で補助。この辺の配置、BPM180 だと思って置かれてません。BPM180 のダート、めちゃくちゃ楽しそう。我々はフリックに嫌われている。そしてこの大パンである。抜けたことあって怖いから、ワザップ募集。自力上げろ。おっしゃる通りだけど納得いきませんね。忙しいけどここで心の準備をしようね。災難者の運指は、見たまま押す、です。それしか言ってなくない？こすりあんみつ下手人間の宿命です。タップスライドはそれっぽく。残った体力をすべて振り絞ればなんとかなります。うおー。最後の最後にこんな爆弾配置置かないで。これ無理じゃね？もっかいやります。元気すぎない？やっぱ無理だわ。同じところで出してるし、研究必須かな。 N 日後なんかいけそうな雰囲気あるからカメラ回してます。根拠は？そんなものはない。8部は相変わらず巻き込む。あ、ここは押せなくなりました。粘着すると癖つくよね。この後も交差に癖つきました。両手トリルが早すぎる剣について、ここの運指は組みました。めっちゃ楽なんでおすすめです。なんか理論値通過してるんですが、剣に緊張してきた。そこ巻き込むことある？運を使い果たすから。なんやかんやあって赤49個でした。これが AJ ならな。それからというもの、数々のゆかりが発狂を目にすることなく散っていきました。かわいそうだけどかわいいね。正直もうやめたい。けどやめたら二度と出ない気がする。それはそうと、エアーのミス数に草が生えますね。意外とまだ余裕あるな。久々にサビ聞いてる気がする。突然ですが、問題です。これは AJ テイクでしょうか？正解した方は、全国対戦でダートが飛んできます。弾くってことはミスるってことですよね。勘弁してください。正解はフリックの光らない、でした。返せ返せ僕の AJ 通過。正解したので、返してあげましょう。あ、ここは？フリックでミスらない世界戦です。代償に、赤が少し増えてます。AJ 取れれば精度は二の次。鍵盤行くぞ。赤一個なんだが、ラスト発表もうまくいってくれ。すごい勢いで赤が増えていってるけど、順調ではあるね。面白いほどファスト一色だし。行ったか？チコルマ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 
AJ です。 AJ おめでとう。リザルト画面は喜び方が見苦しかったのでカットしましたが、79落ち AJ でした。最後のスライド視点で赤出すの緊張しすぎじゃない？そもそもラスト発狂まで AJ が残ったのが初めてだったので、一発で決めれて本当に良かったです。動画的にはミスった方が良かったのでは？そのまま沼にはまってボツになるよりマシです。ちなみに背景は撮ったはいいけど特に使い道のないボツ動画です。そういえば前回動画にも広告をいただけました。コンキツネ様、オニーム様、ポノスン様、広告ありがとうございました。ではまた次回お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。